新しいエクササイズ開発しちゃいました。短期間でお体を上から下まで効果的に効率的に効かすことができます。一緒にやっていきましょう。どうも、生足のニーナス提供性セラピスト庄司です。今日もよろしくお願いいたします。本当そうなんですよ。今日ご紹介するエクササイズは本当に上から下まで短期間でかつ効率よく効かすことができますんで、もうぜひぜひおすすめいたします。僕名前をつけました。名付けて MKU4 です。一緒にやっていきましょう。はい、このエクササイズは4つの動きで構成されています。4つの動きです。分解してご紹介していきますね。まず最初は普通に立ってください。はい、つま先とつま先平行です。はい、そして膝のお皿もまっすぐを向いているように、つま先つま先膝膝ですね。これが内股になったりガニ股になったりしないように。そして足と足との間は拳1個半ぐらい開けてください。はい、大丈夫ですね。はい、そしてここから骨盤、はい、骨盤がこういう風に前に倒れている人多いですよ。見えますよ。 I can see you。 だからこういう人はちょっとお尻の穴を中に入れるような感じ、お尻の穴を中にすぼめるような感じですね。すぼめる角度としてはおへそに向かって、おへそに向かってお尻の穴を中に入れるようなイメージですね。はい、そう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 。そうするとお腹もへっこんでいるのを感じると思うんですよ。なのでおへそがあります、お尻の穴があります。この2つの穴をできるだけ近づけさせるような感じ、こんなイメージですね。そうすると今お腹ぺったりでしょ。これが反り腰の人っていうのはこの2つの穴がこういうふうに離れちゃってるんですよ。でこういうふうに立ちて立ってる、そりゃ腰が痛いわ、足が太くなるわでしょ。なのでもう立ち方注意です。きっちりと立てるように。はい、これが基本の立ち方になりますよ。この基本の立ち方でエクササイズをやっていきます。一つ目の動きは猫背改善エクササイズです。もうこれはね、僕の動画を過去に見られている方はやり方は分かっているでしょうから、いちいち説明するようなことは行いませんので、リンクこの辺に貼っておきますんで、やり方が分からない人はこっちを先に見てやり方が分かってから一緒に行ってくださいね。やり方としてはこういう風な動きをしていきます。こういう風な動きです。はい、そうですね。ここから皆さん意識してください。意識していただきたいのは肩甲骨の内側の部分。肩甲骨ってこうあるじゃないですか。それの内側の骨の部分ですね。ここ肩甲骨の内縁って言うんですよ。ちょっとこの辺に写真貼り付けましょうか。こんな感じです。はい、ここです。肩甲骨の内縁ですね。ここを意識してイメージして動かすような感じ。はい、そうですそうです。内縁同士が近づくぞ近づくぞっていうのをイメージをして猫背を直していく。はい、これが一つ目のエクササイズになります。簡単でしょ。こっから大事なんですよ。ここからあと3つの動きにつないでいくんですよ。いかにスムーズにつないでいくかっていうのが今回のエクササイズのポイントになります。はい、ここで猫背直してせっかく体がまっすぐになったんだから、これを崩さないように崩さないようにして、肘から先だけをこういう動きをしてほしいんですよ。内側にねじるような動き。はい、そして今この部分、小指側のチョップする部分ですね、これを鼠径部に当ててほしいんです。はい、今猫背を改善させました。上半身を起き上がらせました。これを崩さないようにして前腕の部分だけをこういうふうにこういうふうにねじって動かす感じ。なので今ちょっと姿勢のいいコマネチみたいな格好になってます。そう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 。ここからいきますよ。もうこの格好をしただけで庄司ファンはある程度もう推測ついてますよね。こっから庄司式スクワットをいきます。この鼠径部を意識した状態で腰を下ろしてくる。はい、そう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 。このスクワットもう逐一説明しませんので、もしやり方がわからない方はこちらにリンクを貼っておきますので、そちらを飛んでちゃんと正しいスクワットができるようになってから行ってください。はい、今背筋まっすぐ、鼠径部にチョップ、そこから後ろに腰を下ろす。後ろに空気椅子があります。その空気椅子に腰を下ろすようなイメージ。はい、覚えてますか。スクワットは股関節のエクササイズですよ。膝関節のエクササイズじゃありませんからね。そこを間違えないように。はい、そして起こしてくる。そして最後起こした後はお尻が外に出ないようにお尻を中に入れる。これで反り腰予防にもなりますからね。お腹ぺったりでしょ。そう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 。はい、これがエクササイズ2つ目になります。ここからさらにいきますよ。今鼠径部に手ついてますよね。ここから引き手の動きをしてほしいんですよ。引き手の動き、
はい、もう皆さん分かりましたね。バストアップエクササイズにつながるんですよ。今までのバストアップエクササイズ、こういう風に前でクロスして引き手の動きをしていましたよね。それをここからこういうような動き、ここからこういうような動きをしてほしいんですよ。この時に大事なのが、多くの人がこうやって肩が上がっちゃうんですよ。こう、肩、これが上がっちゃうと効果全くないんですね。なので肩が上がらないような練習をしてほしいんですよ。肩が上がらないように後ろの人に肘打ちをする、これ、この練習をしていただきたいですと。これね、ちょっとわからない人は鏡、全身鏡の前で自分のフォームをチェックしつつ、自分のフォームをチェックしつつやられるといいと思うんですよ。もしくはパートナーさんだとかね、子供さんがいらっしゃる方はお互いにフォームをチェックし合って、あんたちょっと肩上がってるでって言った言うようだったら、ちょっとね、肩落として肩落としてっていう練習をされてください。はい、ここ大事なとこです。側傾A部からこういう風に引き手を取れるように、はい、このつなぎの部分ものすごく大事なんで練習なさってくださいね。はい、大丈夫、こういう感じ、こういう感じ。はい、ここからバストアップエクササイズプラス神様にキス行いますよ。これで胸は張れるわ、ストレートネックは治るわっていうようなエクササイズですね。はい、これもまたリンク貼っておきます。はいね、これも複雑な動きだったでしょう。もう正直エクササイズってめちゃめちゃありとあらゆるエクササイズの美味しいとこ取りを濃密に凝縮したものなんですよ。それがさらに今日4つ加わって、さらに1つのものができちゃったっていうようなエクササイズなんで、一個一個は本当に濃いです。なので正しくエクササイズなさってくださいね。はい、いきますよ。ここから、はい、鼠径部から引き手、引き手を横に開きつつ、開きつつ首を上げつつ神様にキス、そして前コルセット、そして前コルセットをして下ろしてくると、これで首が正しい位置に来ます。体がさらにまっすぐになります。はい、この動きも1回いきますよ。はい、引き手、はい、開いてこう上げつつ神様にキス、はい、引き手、 OK ですね、できそうですね。今のが3つ目のエクササイズになります。4つ目のエクササイズですね。最後こうなるじゃないですか。ここから手にちょっと特徴があるんですけれども、一旦こういうような形、手のひら同士を合わせるような形にして、ここから手のひら同士を合わせて、そのままスイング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 、後ろに習いをしてほしいんですよ。はい、前に習いの後ろバージョンですね。後ろに習い、もうこの格好で分かりましたね。ここから二の腕引き締め運動に入るんですよ。日本これから夏ですもんね、ノースリーブ着たいですよね。はい、ここから手のひらを下、あ、そっち、こっちになってます。手のひら上になってます。こっちじゃなくって、手のひらを下、そして親指を上、こういう動き、こういう動き、こういう動きをこの位置で行います。この位置で行うことね、最大まで上げてくださいね。自分ができる最大まで後ろに習いをする、そこから手のひらを返すような動きですね。これでもう二の腕バリバリ燃えるでしょうね。こういう動きをしていきますと。そして終わるとき、そしてここからまた正式の要素が入ってきて、ここから操り人形の紐切るんです。そうするとバターンってなるでしょ。手の力を完全に抜けるような、このエクササイズですね。この ABC のエクササイズの要素が入っています。なので今日ご紹介するエクササイズって、正直エクササイズの5つ大事な要素がもう一気に1つに練り込まれているんですよ。それを行っていきますよ。いいでしょうか。今の4つの動きプラス最後の1個ね、操り人形の紐が切れた脱力の動きですね、あれを組み合わせていくと、これ最高でしょ。頭の上から足の先までも最高に体が鍛えられて姿勢も良くなると。さあ一緒にやっていきましょうか。皆さんできそうですか。できそうですか。一緒にやりますよ。無理しないようにね。でもね、一緒にやったら気持ちいいですもんね。さあ行きましょう。今日5回やりますよ。一緒にできるかな、僕もできるかどうか心配なんですけど、さあやりましょうか。はい、いい音楽も流れてきました。立ち位置注意して、はい、いきますよ。はい、1つ目、猫背の動き。はい、最後でホールド、肩甲骨の内縁を意識して、はい、1秒2秒3秒、はい、肘から先だけを鼠径部に当てる。はい、後ろに椅子があります、空気椅子があります、そこに下ろしてくる。はい、1秒2秒3
3秒、はい上げてきてお尻キュッ、はい引き手の動き覚えてますか、ここから引き手の動き、はいバストアップをしつつコミッションにキス、1秒2秒3秒、はい手をこういう形にして後ろに習え、はい手のひら下、親指上、はい1、2、3、はいリラックス、 OKOK、 今のが1回目の動きですね。2回目いきますよ、猫背改善、はい肩甲骨の内縁意識して、はい1、2、3、はい肘だけ戻す、はいスクワット、1、2、3、はい上げて引き手、はい開く、1、2、3、はい後ろに習え、はい手のひら下、親指上、はい最大まで頑張って、1、2、3、はいリラックス、はい2回目の動き、次3回目いきますよ、はい猫背改善、はい1、2、3、はい鼠径部、はいスクワット、1、2、3、 OK バストアップ、はい1、2、3、はい後ろに習え、はい二の腕、はい1、2、3、はい3回リラックス、はい3回目終わり、4回目、はい猫背改善、1、2、3、はい鼠径部、はいスクワット、1、2、3、はいバストアップ、はい上首を上げて上げて思いっきり唇とがらせて、1、2、3、はい後ろに習え、最大まで後ろに習えをする、はいはい思いっきり腕をねじって外旋させて、はい1、2、3、はいリラックス、脱力、最後頑張って5回目、いきますよ、はい猫背直し、はい1、2、3、はい OK、 はいスクワット、1、2、3、はい上げてバストアップ、1、2、3、後ろに習え、最大、はい外にねじる、1、2、3、はい脱力、 OK、 お疲れ様でした。今の5回でどうでした、今の5回でめちゃめちゃ効いたでしょ僕もえらい疲れてきた、あーずー、今オーストラリア実は冬なんですよ、冬なのにめちゃめちゃ暑いという、今シンプルな動きだったのに全身をまんべんなく鍛えられて、かつ姿勢も良くなる、それでいて今皆さんおそらく僕と同じような感じで体もボッカボカしてると思うんですよ、これ足を使った全身運動ですから間違いなく基礎代謝はアップしてますよ、ってことは痩せやすくなるっていうことです、これをスペースもいらない器具もいらない誰でもできるようにコンパクトにまとめたのが正直エクササイズです天才でしょ、誰かノーベル賞くださいみたいな、というわけで今日は超効果的に体全身を鍛えることができるエクササイズ MKU4 をご紹介させていただきました。え、何 MKU4 って何って、いやめっちゃ効く運動4つじゃないですかしょうもなみたいな、というわけでした、非常に良いセラピスト庄司でした、またお会いしましょう。